ですね。Last was mine for you. Last was Japan. これはいいな。プラスパージャパン公式 YouTube チャンネルをご覧の皆様、こんにちは。センタロウと店長の黒沢です。はい、ということでやってまいりました。今回は前回に引き続き BMW118D M スポーツ。エディションジョイプラス、こちらを紹介していきたいと思います。まあ、M スポーツだけどさらにまあなんかいろいろとね変わってるところがあるということなので、これ内装面白そうだなと思って紹介していきたいと思います。おお、開き方が高級じゃないですか。開き方が高級ですね。あと結構ドア横までしっかり開きますね。はい、じゃあちょっとねここから気になるところ見ていきたいと思うんですけど、まあ、まずねドアポケットですね。ちょっとここ開きますけど、ここにドアポケットあります。でここはハンドルになってます。ドアハンドル、はい。で、あとはいつものね僕のスマホでチェックしますけど、よいしょ、ここねもう山盛り入ります。携帯、まあ、携帯入れるとこじゃないですけど、であとドリンクホルダー結構大きく入ると思います。ここですね、携帯大きい。でしかもこれ充電いける。はい、ここにドリンクホルダーが2つ分、まあもう十分って感じですね、うん。で USB がいいですね。この真ん中に潔くドーンってあって、であとこれ 12V のシガープラグ、こうしますね。で、シフトノブ周りですけど、なんかこれがすごいですね。これ何のこの透き通ってる？なんか透き通ってません？ここが、パーキングはこれで、であとは横で、まあ、こういうのを動かしてやる。でエンジンスタートはここになってますね。であとスポーツ、コンフォート、エコプロとかブレーキホールですね。はい。はい、でサイドブレーキ、パーキングブレーキはここで、あとは昔からのね X ドライブは、うん、今名前違うかもしれないけどナビもあると。さあということで、まあじゃあちょっとノイズうるさいですけど、僕大きい声で喋るんで、ちょっとこの辺を見ていきたいと思います。まずこの辺のパネル周りですけど、まあこのエアコンの操作は、ね、物理ボタンですよ。えらい、もうこれもう絶対物理ボタン、はい、シンプルで分かりやすいですよ。はい、ボタン、はい、もう分かりやすい。これはもうどんなお年寄りでも使えますよ。これコレクションも見やすいです、はい。であとこれね、見えるので、で店長、このちょっとナビ画面見てるとしますけど、はい、僕がこうすると、おお、わかります、動いてる。そうなんですよ、これね手放すまで気づかない人がほとんどです。実は BM の X ドライブとかのナビゲーションのここ、この数字が並んでる1から8までのほうが、これ上静電容量式タッチパネルですね。へえ。で次、じゃあハンドル周りいきます。はい、もちろん本革ですね。しかも BM の革ってすごい、なんかバックスキンと本革のちょうど間ぐらいのなんかいいタッチなんですよね、うん。でこれはめちゃくちゃ乗るとただのツルツルの革になるんですよね、人の油とかを吸って。でもこの車はまだ全然革の最初の時の質感があるんで、あんま乗られてないですねこの車。累計、あ、え、4550、はい、新車じゃないですか。鳴らし終わって、え、これ下取りとかですよね。買い取り？はい。あと、この辺のパネルとかが、カーボン調の中にちょっとブルー入れたりとかしてて、うん、その中でちょっと不思議なカラーになってます。ステッチも、はい。ここにステッチすごいですね。うん、こっちでもクルーズコントロールですね。はい。スピードとか車間距離調整したりとか、そんな感じです。で、これアダプティブクルーズコントロール搭載なので、これはちょっと後で試しようと。あ、ここも一応ローレットになってるのは回らないけど。で、こっちはまあナビゲーションとか電話とかそういうボリュームとかそれを調整するところですね。チャンネル選んだりとか。で、これも、やっぱりここがローレット加工になってて。で、忘れちゃいけない。M。ですよね。M っていう一文字っていうのがなんか、だいぶかっこいいですよね。で、まあメーターの方はまあさっきも中身映してるんですけど、フル液晶になっています。のタコメーターの中のところはいろんなものを表示できます。ギアだったり、燃費だったり、これ馬力も。本当だ。結構レスポンスいいっすね。てか今気づいてるけど、ディーゼルなんか音ないじゃないですか。アイドリングエアコンの音しかしないじゃないですか。今。ほら。すげえし。まあ、これ、動画で伝わるのって話なんですけど、ちょっと GoPro のマイク次第なんですけど、めっちゃいいじゃないですか、これ。一瞬ディーゼルっぽい音するけど、もうすごいな、これ。ちなみに、これのエンジンとトランスミッションなんですけど、発足の音が。続いては、後ろの席を見ていきたいと思います。
スパジャパン。さあ、あ、すごい。どうですか。すごいかも。こんな感じですね、一番前。はい、吸って座ってみてください、ちょっと。ほら、こんなしっかりした椅子なくないですか。すごいですね。カチッとしてんの。硬い。そう、硬めなんですよ。これちょっと今までじゃ経験したことないぐらい硬くないですか、このリアシートでは。そうですね。でもこれ硬いって言って、なんか椅子が硬いっていうよりは革が張りがすごいですよね。張りがすごい。だからこれいいよ、うん、めっちゃ高級な椅子みたい。エイトクリアランスもね、店長でだいたい拳1個以上ありますもんね。ちょっと僕ででもやっぱ拳1個はある感じですよね、うん、エアコンの吹き出し口1シリーズなのついてるんですよ、もちろん。本当だ。こんなのなかったよ、昔。コンパクトか後ろにエアコンとか。肘掛けの具合を見てみましょう。あ、えらい、ね、あの肘掛けがしっかり空中になるんで、うん、ここの下にも物を置けたりとかしていいし、で、あとこうやった時にある程度衝撃をこの動きで吸収できる、うん、僕大好きです。で、ここを切るとパカッ、おお、なんかあれですね、じんわり開くのが多分高級車の証拠だと思うんですよ。こういうのかな、うん、こうやって押した時にぬってみたいな。これあこれ子供を喜ばせるのいいかもしれない。いないいない、あみたいなね感じで。あ、でも、ね、でも高さで、うん、ちゃんと倒れないように。そうそうそう、これはだからすごい素晴らしいと思います。あと偉いのがちゃんと USB がこのね2つここに口がついてるっていうのはありがたいですね。素晴らしいです。あ、ちなみにあのいろいろ触ってますけど、あの完全に除菌してから納車しますんでね、皆さんね、あの僕が触ったあの僕のあの痕跡は残らないように、指紋一つ残さないようにね、あの完璧にクリーニングしてから皆さんにご乗車します、ね、ご安心ください。じゃあちょっとトランクを、はい、見ましょう。トランクは自動で開くんでしょうか。自動です。はい、1シリーズでいるこれ1シリーズでも自動でやってくれるのこれ。そうですね。えーら、まあまあ広いですね。この下は、あ、え、めっちゃ広いじゃないですか。この下こんなありますよ普通に。はい、あとこちらの車、あのコムテクさんの、はい、コムテクさんのあの結構新しめの2画面、WQHDワイドクワッド HD、前後カメラ搭載のドライブレコーダーがもう取り付けられております。ついてますね。はい、これ3万しないぐらいかな。結構高いですね。取り付け考えたら5万とかですね、うん、もうそれだけ得じゃないですか。そうです。もう閉まるときやってくれるのかな。おぉ、えらっ。そしてあとまた気づいちゃったんですよ、はい、あんまディーゼル音しなくないですか。前来ると、いや優秀、正直するなと思います。最近の流行りのディーゼル車の中ではディーゼル音する方、はい、する方。ただ普通、普通、あのマツダとメルセデスが異常なんですよ。もう全然ディーゼル音しないじゃないですか、うん、しない。あれはなんでかよくわかんないわ。あとヘッドライトもこれ光るとかっこいいですね。今回あ、こういう感じになるんですね。そうなんですね。これかっこいいっすよね。おお、すげえ。テールもかっこいいっすよね、うん、ウィンカーとかもあれですね。 BMCQ 車はつけないですよね。あ、そうか、ね、はい。あ、すごいすごい綺麗。すげえわかりやすい。あ、わかりやすいっすね。本当は、あ、わかりやすいっすね。かっこいいっすね。てかこのライトにこれやってんのがマジでかっこいい。おすすめ。もう2回目に、これだけで買いたい。多分これ買う人はみんなこれ気に入りますよ、この車買う人は。はい、はい、ということで、じゃあ今回内装って感じになったんですけども、思った以上にね、なんか凝った内装で、はい、なんか、あ、新しい BMW ってやっぱ面白いなっていうのを面白いと思いましたね。で、あとはまあついてるものがもうこれ高いナビがついたりとか、あとオプションもいろいろついてるんで、まああと実際走ってみてだと思うんですけど、これで在庫車としてはね、結構みんな早めに手出した方がいい車な気がします。てかまあ1台しかこれないですけどね、ここにね。トランスファージャパンでは、新車、中古車、120回払い、金利 1.9% を対応しております。チャンネル登録、グッドボタン、やっていただければと思います。ここまでは、センタローと、店長の黒沢でした。次の動画でお会いしましょう。ではここからちょっとおまけコーナーなんですけれども、BMW では昔から ETC を入れる場所がわからないという話がよく聞かれます。
さあ、皆さん、問題です。この車の ETC カードを入れる場所は一体どこにあるでしょう？それでは、お答えください。シンキング。さあ、私が今、車内を、くまなく撮っております。松田みたいにこう、あれ？ない。はい、ここにもないですね。松田だとね、ここに ETC カード入れになりますよね。あとよくあるのは、ここね。ここ。ね。ない。はい。よくあるグローブボックス。はい、ない。はい。よくあるここ。肘掛けの下、ない。ここ、よくわかんない。後付けでアフターパーツ屋さんによく付けられる場所、ない。ここ、出しパネルの上もない。さあ、それでは正解を発表いたします。正解は、ここ！ミラーの後ろでーす！